おいで。ポッケおいで。あれ？ひどい。ポッケおいで。ちょっと何してんの？おいで。あ、来たー。なんだ何したいの？わかんないな。何が気に入らないの？何が気に入らないのかな？どうやって作れって言ってたの？あららら。おやつよこせってこと？そうだよ。